さまこんにちは。政治エンターテインメントのスリーカンズルチャンネルでございます。これから本日のトップニュースをご覧ください。モーニングショー、テレビ朝日デコメンテ。スターを務める玉川徹氏56が美容外科のジョイ X さんと交際していることが週刊文春の取材で分かった。 X さんは40代で女優の吉田洋二の美女だ。写真ランチデートする玉川氏と X さん。玉川徹氏コピーライトマーク文芸。春秋 X さんはシミ取りのスペシャリスト、大学病院の付属施設や都内のクリニックを掛け持ちで診療しています。本人もとても綺麗な肌の持ち主で、40代とは思えないほど若く見えます。 X さんの知人、この美容外科のドクター X が玉川氏宅からクリニックに出勤する姿や玉川氏と一緒に帰宅する姿を腰は確認。二人は同棲状態にあるようだ。さらに別の日には玉川氏の自宅からポルシェに乗って出てきた X さんが、モーニングショーの出演を終えた玉川氏をテレ朝の前でピックアップ。その後横須賀市の佐島マリーナでランチデートする姿を目撃した。玉川氏を直撃する X さんとの交際を認め、こう語った。もう長いんですか、もう1年には満たないか、ご結婚は。だからショー、それ今微妙なところですからわかるでしょう。どんな感じでお知り合いに。病院ですよ。僕足のイボ取りに行って、どの辺がマッチする。まあ言うシーンですよ。すごく一人でずっと生きてきたので言う。示唆に飢えて11月7日木曜日発売の週刊文春では、玉川氏のテレ朝内での評判や X さんとの交際の様子、さらに20代女性とのパパ活疑惑を直撃された際の玉川氏の回答などについて紹報する。週刊文春編集部週刊文春2019年11月14日号。